ハイルマ X です。本日はイースターエッグの隕石の痕跡をご案内いたします。場所はですね、こちらになります。はい、早速調べてみましょう。はい、大きさはこういう感じですね。それでは今回はイースターエッグの隕石の痕跡の場所のご案内でした。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。